プリンのパパです。今日はね10月の3日金曜日、時刻が4時26分です。会社がね、4時で終わって会社の駐車場4時5分ぐらいかな10分ぐらいかなに、出発しました。今日行くところは道の駅桂の対岸です。そこだったら会社からとかね、自宅から20分25分30分かなで到着するんで、今日は金曜日の夜から日曜日の朝にかけて2泊していきたいと思います。気温の方がね、車の室外系ですけども23度と結構ね過ごしやすい気温です。明日の朝も曇り予報なんでそんなに気温は下がらないかなと思っています。はい、このカーブをね曲がった先に道の駅桂があります。ね、この国道のねバイパス化計画のため道の駅桂でねキャンプできなくなってます。なので、対岸の方に向かいます。じゃあ今から中川大橋を渡ります。さて場所がどうかな。で、今日はね前回つつじ公園キャンプ場あそこに行った時に後から来た女性キャンパーさんがねものの30分で設営終わって焚き火までね始まってたんで私もそれを真似できるかなと設営時間にねまずちょっとチャレンジしようかなと思います。でこれがねトイレ常陸大宮市です。でここのところね結構段差あるんでよくお腹吸ってます。いけるかな。そーっとよし抜けた。今16時35分です。さあどのくらいで設営できるかな。よいしょ。
間の方はね17時15分です。蚊取り線香に火をつけたっていうことで、焚き火始まれたということと同等だとみなそうかなと思います。よいしょ。4時35分から今5時15分だから40分か。いやー結構ね頑張ったんですけど40分です。でこれで焚き火ができてちょっとなんかやってっていうことに普段だったらねなるんですけど、今日はねまだね会社帰りなんで、この後テント閉じて自宅に帰って夕食食べて風呂入って、それからまたここに来ますんでね、今から焚き火をしようかなと思います。焚き火っつったってね、これにうちの庭でもって剪定してずっとほっといた枝ですね。よいしょ。なんでかんでフェザー作って、フェザーじゃないよねこれね、フェザーくず。
湯豆腐だよ、湯豆腐。ホットサンドメーカーでもって、湯豆腐。よいしょ。うん